Don't you know that I got you? Quit it out with this nonsense. They don't know about a thing. こんにちは、IKEA 大好きなサヌです。よろしくお願いします。今回は IKEA の特に注目の新商品を紹介していきます。半年ぐらい楽しみにしていた新商品もついに発売されまして、早速購入したのでそちらも紹介していきます。事前に知らずにいきなり店舗行くと見逃してしまう商品も多いですので、ぜひ最後までご覧になってください。まずは一つ目は大ニュースでして、 IKEA の大人気になったディブリンゲというこちらのパーソナルソファーがあるんですが、なんとこの度新色が出まして、ベージュなんですよ。はい、こちらなんですけども、結局のところベージュっていうニュートラルカラーめちゃくちゃいいなと思います。今までの原色系がちょっとなと思ってた方、かなり刺さるんじゃないでしょうか。こちらのパーソナルチェアは座面が非常に柔らかくて、座面が低いのでとても落ち着く座り心地と評判のチェアです。で、価格もとてもお手頃価格ですよね。それでとても人気があります。緑、一昨年でしたっけ、もう本当にすごい人気で、どうやったら買えるんですかっていうお声よく聞いてました。ベージュも早速買いましたっていうお声も聞いてますので、人気になりそうだなと思います。結構サイズは大きめですので、しっかり実物をご覧になるのがいいかなと思います。私が店舗行った時も後ろで試されてるお客さんがいて、めっちゃ座り心地いいっておっしゃってました。柔らかめが好きな方はいいのかもしれませんが、結構へたりやすいっていう話も聞きます。コスパを考えると悪くはないのかなと思います。今期のフロアライトの新作めちゃくちゃいいです。こちらなんですけども、このウッドのものとその一個隣のブラックのメタリックなものが新作となっています。いや、どちらから紹介しましょうか。黒からいきましょうか。すごくかっこいいデザインで、真鍮がアクセントになっています。足元が他のものよりコンパクトな作りとなっていて、レイアウトしやすそうです。読書灯の方は回転してちょっと角度を調節できます。こちらはイタリア・ミラノを拠点に活躍するデザイナーラファレア・マンジェロッティによるデザインです。とてもモダンなデザインで素敵ですよね。これがこんな価格で買えちゃうのは IKEA さすがです。上向きのランプはですね、天井を照らすためのライトでして、部屋全体も明るくしてくれますし、部屋も広く感じます。電球は GU10 サイズで別売りとなっています。お好みの明るさ、色のものを選ぶことができますし、 IKEA なら今ならスマート電球のタイプもいよいよ発売されましたので、そちらがいいんじゃないかなと思います。はい、隣のウッドのナチュラルな雰囲気のフロアライトを紹介します。土台は大理石になっています。支柱はオーク材で、シェードがフロストガラスになっていて、この素材の組み合わせがとても素敵です。こちらも読書灯部分は回転します。あとすごくいいなと思ったのが、このスイッチの部分がめちゃくちゃミニマルでして、スチールの亜鉛メッキ仕様なんですけど、ここの組み合わせがすごくいいなと思いました。こちらもデザインはラファエラさんとなっています。読書灯の方の電球が G9 口金と書かれていました。一番右が IKEA でもうすごく人気のイスヤクトというフロアライトです。今回のウッドのものもまた違った雰囲気で素敵ですよね。はい、前回もちょっとさらっと紹介したんですけども、こちらの Bluetooth スピーカーがついに日本にも入ったということで、早速購入してまいりました。やっぱこの3色ならどれにしますかっていうところなんですけど、私はね迷ったんですがベージュにしました。展示しているものをライトつけたかったんですが、ね、分かんなかったんですよ、スイッチが。これライトのスイッチは背面にありました。組み立てはほとんどなくて、もう電源コード挿すだけです。しかもこのライト調光もできるみたいです。あとすごくいいなと思ったのは、このケーブルも布張りになっていて、色も商品の色と合わせてあってとてもいいなと思いました。で、今これ調光しているところをお見せしています。長押しです。だんだん暗くなっています。ただマックスの明るさでもそんなに明るくないので、
空間の雰囲気をすごく良くする照明ではあるんですが、読書灯などには明るさは足りないかなと思いましたが、どうでしょうか。こちら Bluetooth、 同期できました。簡単でしたね。 iPhone とか iPad と接続できました。音量は思ったより大きく出ました。リビングなど広い部屋でも使えそうだなと思います。他の北欧ブランドでも似たようなデザインのものがありますし、ヘイとか好きな方にも刺さりそうなデザインだなと思います。他国では半年以上前から売っていたこともあり、注目されているアイテムですので、売り切れてしまうこともあるので早めにゲットしてください。続きまして鉢カバーのコーナーです。重陶素材の鉢カバーなんですけども、下の部分がブラックになっていて、ちょっとモダンな雰囲気になっていて、とても素敵な鉢カバーです。サイズは15センチの内径となっています。プラスチックのインナーもついています。ちょっと小さめのゴミ箱として使ってもとても可愛いと思います。こちらのシリーズはもう一サイズありまして、こちらはだいぶ大きめで24センチの鉢が入るものとなっています。で、取っ手がついてまして、大きい鉢って運ぶのが大変なので機能的になっていてとてもいいですよね。こちらも内側にプラスチックのインサートが入っています。この距離で見ていますけども、重陶独特の匂いとかはそんなに気にならなかったです。鉢カバーは他にも新しく出ていまして、こちらはスチール製のちょっとお花みたいなデザインが特徴なんですけども、ホワイトが以前出てまして、そちらの色違いとしてピンクが出ていました。ちょっとピンクが濃いめのピンク、濃いめってほどでもないか、はっきりしたピンクだなという印象です。こちらは12センチのタイプですけども、白はもう一つ小さい9センチタイプも出たので、これももしかしたら9センチタイプ出てくるかもしれません。こちらも新商品の鉢カバーです。こちらはコンクリート製でマットな質感となっています。光の当たり方で陰影が変わっていいなと思います。白と薄い緑の2色展開となっています。白は真っ白な白に近いと思います。こちらは9センチの小さいサイズもありました。こちらの売り場の方が光の当たり方がソフトなので、また違ったデザインに見えますよね。この複雑なデザインの鉢カバーがこの値段で買える IKEA、ほんと信じられません。なんかちょっと間違ってないですかね。この隣のピンクの鉢カバーもとても可愛らしいデザインとなっています。こちらは薄いピンクに見えました。上から見るとお花のような曲線になっていて可愛らしいデザインです。これもまたすぐ売り切れてしまいそうですね。で、なんとこちら15センチタイプにはなるんですけども、ちょっと大きいサイズにはなるんですけども、白もあります。白めっちゃ可愛いですね。ちょっとオフホワイトのような色味と思いました。少しだけ可愛くて優しい雰囲気が出て素敵なデザインですよね。続きましては収納グッズなんですけども、日産フォースというワゴンの小さい版が出まして、こちらホワイトとブラックがあります。通常サイズの日産フォースよりもかなり小ぶりなサイズ感となっていまして、デスク下にも入るようなデザインとなっています。左のが通常サイズっていうか前から売っている日産フォースワゴンです。こちら購入しましたので紹介します。荷姿はとってもコンパクトなんですけども、外の箱も込みですが4キロあります。スチールの塊ですからね。私はオンラインで買いましたけども、お持ち帰りになる方はご注意ください。組み立てですが工具は一切不要で、パーツをパチッパチッとはめていくような組み立て方法となっていて、とても簡単に組み立てることができます。ちょっといきなり不正規の組み立て方をしておりますが、私はちょっとこんな風にも使ってみたいなと思って上に大きいバスケットを設置してみました。これは不正規ですので自己責任でやってみました。薄いので窓際に置くプラントスタンドとしてもぴったりだと思います。この直線的な衣装がたまりません。ちょっとキャスターだけ黒いのが気になるので、でもキャスターつけなかったらね、高さ合わないですし、何かいい方法はないでしょうか。一番上に深いバスケットを持ってきてしまうと、ここのネジが1箇所ずつしかはまらないので重たいものは置けません。シンプルなので棚自体が
雑貨とか飾ってもすごく可愛いと思います。おしゃれになりそうです。おしゃれな雑誌とか置いても良さそうですね。もういきなり生活感すごいですけど、納戸に置きたかったんですよ。ティッシュとかトイレットペーパーのストックですね。ティッシュがすごくぴったり綺麗に収まりました。で、納戸の手前のスペースっていうんですかね、ちょっとスペースを有効活用したくて、下の段にはサーキュレーターを置きました。奥のものを取るときはスッと移動させられて便利です。続きましては雑貨コーナーに行きます。こちらの壁掛け時計が新しく出ています。分厚いコルクに埋もれたデザインとなっていて面白いです。コルクなのでメモをピンで留めておけるので、時間以外もチェックできますっていう風にプライスカードに書かれていました。メモボード的に使えるよと。面白いアイデアです。あとこちら以前紹介したんですけども、コメント欄で教えていただいたんですけど、こちらアラーム鳴る時に揺れるんですって。知らなかった。やってみたいと思ってね、ちょっとやりたかったんですけど、電池が入っていなくてできませんでした。見たかったな。ちょっとね、こちらもやってみようかなと思って電池入っている見本も見つけたんですけどもその鳴らし方が分かんなくてアラーム鳴らなかったんですよね。こちらのシンプルな置いても使える時計となっているんですけども、こちらは珍しくて防滴仕様となっています。水がかかりやすい場所に適しています。このトーンで普通におしゃれだと思うので、普通に今で使っても良さそうだなと思います。置いて使えるのもいいですよね。こちらはダイニングチェアなんですけども、足の色と座面の種類を選ぶことができるっていう新しいシリーズが出ていました。シートはプラスチックのものと月板仕様のものとファブリックの3種類があります。でそれぞれにカラーバリエーションもあります。で価格もそれぞれ違うのですけども、結構お手軽価格なんですよね。こちら月板仕様のものです。奥が濃い色のもので手前が明るい色味のものとなっています。でこちらがプラスチックのシェルタイプです。こちらは3色展開となっています。なんとプラスチックは5000円ということでめちゃくちゃ安いです。でファブリックタイプの方は左にありますけども、こちらはカラーバリエーションは2色となっています。ベージュのような色味に見えましたね。足は2色から選べます。ブラックグレーとライトグレーベージュとなっています。好きな組み合わせを選べるっていうのが楽しくて、私はライトグレーベージュの足と同じくライトグレーベージュのプラスチックのシートの組み合わせが可愛いなと思いました。ダイニングチェアって数を揃えることが多いと思うので、お手頃価格なのは嬉しいですね。このファブリックのタイプはカバーが洗えるみたいです。ただ座面の高さがファブリックの場合はより高くなる48センチになるみたいなので注意が必要です。ではここからは誘惑の多いキッチンコーナーに行ってみます。まずはこちらの3色セットのボウルです。この3色セットのボウルたまに出て毎回色が変わって登場するんです。色が気に入った方はぜひゲットしてください。お茶碗にしてはかなり小ぶりなのですごく小食の人向けのお茶碗っていう感じです。食洗機、電子レンジ OK となっています。続きましてはちょっと変わった IKEA にしては珍しい柄のプレートだなと思ってびっくりしたんですけど、この人物の模様が入ってるんですよ。めっちゃ面白いですよね。これ4枚セットです。4枚とも人物が違います。ちょっと楽しいワンポイントですよね。でもちろんこちらも電子レンジ対応、食洗機、乾燥機対応となっています。こちらも同じシリーズとなっていて驚いた商品なんですけども、3個セットのボウルとなっています。かなり形が変わっていまして、ちょっと反ったような形になっています。そしてこの3つはこのように綺麗にスタッキングすることができます。こちら3色団子ですよね。カラーリング、きっとそこからインスピレーションを受けたんでしょう。こちらはトレイのコーナーです。ちょっと意外だったんですよね。こちら新商品のトレイなんですけども、手に持ってみてこれはピンときました。これは食洗機対応のトレイです。この素材珍しいんですよ。
今右に映ってるグレーのタイプの1種類しか食洗機対応のトレイってなくて、ついに柄違いが出たっていう感じです。他のものはですね、だいたい食洗機 NG なんです。他社でもトレイは食洗機ダメなものが多いと思います。なのでこのグレーの食洗機対応のトレイっていうのはすごく重宝してまして、なかなか他社では買えないレアアイテムだと思ってるんですけど、それの柄違いがついに出たということで、これは嬉しいです。やっぱ食洗機にね入れられるのはすごく便利なんですよ。ただお値段はですね、グレーのやつすごい安かったんだなって改めて思いました。もう全然違う。私このグレーの方は2枚持ってます。続きましてはグラスです。こちらはパッと見ガラスっぽく見えるんですけども、とっても軽いプラスチック製です。なのでお子様でも安心して使えますし、ピクニックなんかにもぴったりですね。今年はオレンジなんですけども、以前は違う色が売っていまして、私は色なしの透明タイプを購入して持っています。足付きのこちらのデザインは可愛いので、ワインを飲めないお子様でもテンション上がると思います。このカラーも今季限定だと思いますので、気に入った方はぜひ購入しておいてください。電子レンジは OK と書かれていません。食器洗い乾燥機対応と書かれています。こちらはシンガポールの IKEA なんですけども、ルームセットが最新商品を使っていてとっても可愛かったのでシェアします。すごく遊び心のあるグレイシモイスコレクションがふんだんに使われたお部屋となっています。こちらのミミックのような牙のついたプーフもその一つです。テレビ周りの収納はベストシリーズです。サボテンが置かれています。こちらは洋服スタンドです。ちゃんとハンガーがかけられるような仕様になっています。このルームセットがとても広くて、奥にダイニングエリアが見えてますけども、一番奥はキッズスペースのようなエリアになっています。このついたてパーテーションを使うことでおこもり感のある空間になっていますね。壁面に設置してある右の方に見えてきますけども、絵本棚はフリサットという商品で、あれはピンク色で売られている商品です。新商品です。でこちらのピンクのイーバルという棚なんですけども、奥に見えてますドールハウスはですね、ピンクにペイントしているものです。先ほどのルームセットの奥にある子供部屋にやってきました。こちらもグレイシーモイスコレクションなんですけど、結局日本で入ってきたんですかね。私見たことなかったんで初めてここで見ましたけども、鳥モチーフのロッキングトイです。インテリアの邪魔をしないおしゃれなデザインとなっています。奥に寝室がありまして、ここがもう私めちゃくちゃおしゃれだなと思って気に入ったルームセットです。白基調なのですけど、グリーンが多数入っててすごく爽やかなカラーパレットでいいなと思いました。このベッドにかかってるマルチカバーもとっても好きな商品です。緑色の縁取りがとても可愛いですよね。素材がポリエステルでさらっとしています。裏面はベージュになっていて、またちょっと違った雰囲気も楽しめます。はい、こんな感じで色味が違います。日本は地震が多いのでなかなかね、枕元に棚を置くっていうのはできないんですけども、この白基調の中に緑のアクセントを入れるっていうのがとても可愛いなと思いました。でこのベッドの向かいにはですね、チェストのマルムでしょうか、その上に有効ボードのスコーディスが設置されていて、ドレッサーコーナーみたいになっています。そしてモニタースタンドエロベンがきっとアクセサリー入れでしょうか、ここに置かれています。モニタースタンドですけども、いろんな場所で使われているアイテムです。ということで今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。またすぐ次の動画でお会いしましょう。